こんにちは、パイナーケーキセローの横山亮です。今日はですね、全く英語が喋れなかったうちのかみさんが久々に外国人とオンラインミーティングしてるとこ見たら、全然普通に喋ってるじゃんってなっていた。英会話スクールも何も行ってないですっていう話をしたいと思います。なんでそんなことができたのか、もうこれ答えから先に言っちゃうと、多聴多読、もうね僕前からそう思ってるんですよ。でももう確信しましたね。あの人全然この勉強なんかしてないし、英語のスクールも行ってないし、なんか周りがもうネイティブとそういうのいっぱいいるから、本人なりにはね、もう全然私だけ英語喋れないと思ってるけど、でも以前の全く喋れなかった頃僕知ってるので、外資系でこう働き始めてもう多分何年になるかな、まあでもそれは 4,5 年は働いてますけど、でもね、やっぱりね、皆さんがね英語学習したいって方が欲しいことって多分それだと思うんですよね。つまり何も同時通訳者とかね、もう TOEIC 超上級者満点ですとかそんなんじゃなくていいから、ある程度喋れるようになればいいのよって思ってる方って本当に多いと思うんですよ。でそれをね現実に手に入れられる大人って本当に少ないですね、やっぱ忙しいから。でもねこうしてみてね、何にもしてないわけじゃないですか。お勉強もしてないし、 TOEIC だってまあ本人の名誉のために何点とか言わないけど、でもね対してまあ正直そんなにね高いわけじゃないんじゃないかなって感じはするんですけど、でもね全然相手ナブ発音聞いてたら、あこれネイティブなんだろうなって感じはしたし、まあネイティブじゃない人とも話してたけど、もう全然普通に話してるんですよ。で自分の言いたいこと、以前は言えなかったのが今聞いたらね言ってました、ちゃんと。でトゥーフテイスとかもちゃんと使いこなしてたし、なんか全然あれだけ喋れりゃもうコミュニケーション能力高くて、まあね、うちの子さんなんかね細かすぎるとこあるから、私ここ間違った、間違ったとこばっかりネガティブに目が行くんですよね。だから僕のいいとこを見ずに僕の悪いとこばっかりこう目行く、そういう悪い癖があるんですけどね。ですけどね、あれがもっと皆さんポジティブなね感じだったら、あんだけ喋れりゃ余裕ですよ、もう。でどうやってそうなったかって言ったら、もう一回言いますけど、なめてさっき言って、だから要は分かんないながらもああかなこうかなっていろいろ辛い思いもしただろうけど、結局英語のねたくさんね英語を聞いて読むってことを、まあもう仕事だから仕方なくってことなんでしょうけど、大量にやったってことなんですよね。でね、でもいや自分にとってはそんなのだって再現性ないじゃん、自分外資系で当たれないしって思うかもしれないけど、原則はやっぱりここなんです。 SLA とか第二言語習得論なんか見ててもやっぱりね、全部精読して和訳して文法訳読してってここじゃないんですよね。これはね Learning って言ってお勉強なんですよ。 Acquiring っていうのは習得、つまり喋れるようになるためにはやっぱりね多少分かんなくてもいいから全体でなんかこうかもっていうインプットをその言語でですよ、それをたくさんやっていく、つまりね絶対に多聴多読、これはもう間違いないと思う。だから皆さんもぜひね多聴多読っていうのをちょっと意識してみると本当にいいですよ。